こんにちは。全環境では1638戦プレイした春日部紬です。今回は緑タンをいろいろ試した足がその中で一番強かった構築を持ってきました。お相手白タンのようです。こちらはブランチウッドのうろつくものをキャスト。落ちこやしと土地探しします。3枚切削して森をハンドへ。お相手3マナ目から婚礼の発表。こちらは踏み歩くものをキャスト。 ETD で基本土地をサーチして戦場へ。お相手大鉄をキャスト。無限にブロッカー出てもうダメだ。おしまいだ。お相手アタックは通します。こちらはいいカードを引きました。森林の目覚め X3 でキャストします。森トークンが3個戦場に出て装飾庭園がアクティベートします。踏み歩くもののアタックは婚礼のトークンでチャンクされます。お相手2枚目の婚礼をキャスト。これ普通のアグロだとかなりしんどい盤面ですね。お相手ペスマイナスでトークンを飛ばします。エンドにトークンが2体出て婚礼裏返りお相手盤面カチカチに。こちらはまだフィニッシュには届かないので盤面を伸ばします。森カウント増やすために解体爆破場でイーガン城を破壊して森サーチしておきます。解体爆破場は森カウントを減らさずにマナフラ受けできる土地だったので採用しましたがいらないかもですね。さらに踏み歩くものをキャストして準備は万全。お相手ガラス打ってもシャンダラーがあるのでセーフ。お相手野心的な農場労働者をキャスト。これならラスはなさそうですね。さらに四天使をキャスト。これなら勝ちです。フェスで労働者を飛ばし四天使はハンコンをつけます。回復しておきたいのはなんとなくこっちの意図察してそう。しかしお相手土地はフルタップ。満を持してミスターをキャストです。7マナで超強いオーバーラン。73点入ってこちらの勝利です。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。土地1枚引くだろうキープで。お相手ジャンドから。こちらは土地トップはありがたい。この除去環境マナクリよりも破壊されない土地を伸ばせるカードの方が強いですね。お相手エンドにアンドの仮装。これはリアニメイトっぽいですね。お相手グーをキャスト。4ターンでリアニルートはまずいですよ。こちらは全リカーへの進行。 ETD で森2枚をサーチして戦場へ。お相手グーはで2枚ルーティング。肉体くらいならまあなんとか。トークンでアタックからギックスの残略。先読みは1章から。こっちゆっくりなんで1章からは正しい選択かもですね。踏み歩くものが捨てられます。こちらはクズ鉄くらいから。アルゴス起動。墓地を肥やしてクマトークンを出します。そして日差がめくれましたね。お相手ギックスの残略で何かをサーチしてハンドへ。お相手グーワが裏返り。追加のグーワをキャスト。フィニッシャーがハンドに入ったのかな。こちらはシャンダラーへの進行をキャスト。墓地から回収するのは土地踏み歩くもの日差です。さらに踏み歩くものをキャスト。デッキから森をサーチして戦場へ。あとはブロッカーを立ててエンドです。お相手ギックス3章は肉体くらいを選択。しかしそれは許しません。クズ鉄くらいで肉体くらいを追放します。令和の市議令のシャーマンは伊達じゃない。お相手グーは2章は土地1枚捨ててルーティング。まあもうアトラクサだろうとスキャストできるんで引いてたら捨てる必要ないですね。お相手トークン2体でアタック。放置もできないですし素直にブロックしますか。お相手第2メインで強大なカをキャスト。なるほどですね。まあこちらも日差ワンパン考えたらクマ差し出しにくかったししゃあないです。こちらは都合よく引いてきたボリンをキャスト。森2枚をハンドへ。さらにあずさをキャストから森を1枚追加でプレイ。
さらに踏み歩くものをキャスト。これで再び王手をかけました。これならたとえアトラクサや肉体くらい元キャストしても勝ってますね。ここでお相手ラトスタイン王をキャスト。急に牧歌的に。そしてベルのリリアナですよね。しかしこちらのトップは強い。ハンデスは強いトップには勝てない。こちらはまずアルゴス起動からシャンダラキャストです。ぴったり動くこと考えてもリニッサ踏み歩くものと選びましょう。あ、でもこれモリと踏み歩くもの出したらまたベリアナ持ってたら捨てられるじゃん。とりあえずベリアナを倒しておきます。これはやっぱキャストできませんね。そのままエンドで。お相手道路脇の繊維を起動。だいぶ苦しそう。土地をプレイから回答なくここで投了。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。うろつくものがあれば土地にキープできるのは偉い。こちらはうろつくものをキャスト。3枚めくって森をハンドへ。お相手火遊びをうろつくものへ。赤タンですか。お相手敵対者をキャスト。だいぶ動き出しゆっくりなのでギリギリ間に合いそう。こちらはうろつくものをキャスト。次トップ土地ならボリンでギリ耐えそう。お相手機械河川をキャスト。強いですがこのターンは1点しか打点防げない。こちらは無事トップ土地だったのでボリンをキャスト。お相手火遊びからもう1枚火遊び2枚使ってくれてるならまあよし。悩みますがこちらは収穫祭の襲撃から。これはボラックとアズサですね。ボラックの ETD は外れですが増殖すれば3点ゲインできて偉い。ついでにアズサの1勝で踏み歩くものが動き出しました。それよりも収穫祭とボラックで日差が2枚デッキボトムに送られてるのでシャッフルがいりますね。お相手ライズは強いですがこれは綺麗にブロックできます。こちらはちょっと余裕できたので全リカーから進行しますか。さらに森2枚を戦場へ。お相手熊野をキャストからの嵐探し。これは綺麗に相打ちできますね。こちらはシャンダラーへ進行します。単純に強いボリンと踏み歩くものとライフゲインのあずさにしますか。こちらはボリンキャストから森2枚をハンドへ。さらにあずさをキャストして森をプレイ。とお相手ここで投了。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。これは悪くないですね。キープで。お相手銀行破りをキャスト。最近の黒タンは3ターン目までクリーチャー出てきませんね。こちらもあずさから後のアクション数を増やすために基本的には土地を伸ばすのを優先して動いた方がいいです。お相手肉体くらいから銀行破りでアタック。これは赤タンメタっぽい。こちらは全リカーへ進行してさらに土地を伸ばします。お相手墓地の侵入者。動きがエグすぎるけどセオルじゃないだけマシか。こちらボリンプレックスから森2枚をサーチ。さらにあずさをキャストして土地をプレイ。4ターン目にして8マナ目。お相手ここは当然のごとくの毒火狙い。ここは肉体くらいのみでアタック。お相手銀行破りをメインで起動。これはありがたい動き。多分土地が欲しくて先走ったのかなってエスパーします。こちらはボリンをキャスト。ETD で森を2枚ハンドへ。そしてあずさで全リカーアタック。ブロックしたら土地が3枚アンタップするし通せば全リカーが裏返る結構いやらしい動き。お相手侵入者を差し出します。こちらはアルゴスを起動して3枚切削。さらにグロつくものをキャスト。お相手ここに切り崩し3枚切削して森をハンドへ加えます。お相手ギックスの命令をキャスト。
綺麗に対処されますね。さらに肉体フライでアタック。かなりまずいですが、こちらもマナが伸びてアクション数がヤバになってきてます。こちらはまずシャンダラーへ進行してボリン、シャンダラー、ミスターハンドに加えます。いくら5マナとはいえ、緑でこんだけカード増えるのは最近では珍しい。お相手絶望将来をキャスト。ここはアズサをサクって4点は開けましょう。お相手ここはアタックせずにエンドのようです。ここはまずボリンでアタックします。銀行を破り差し出す習いし、通ればブロッカーが出るので美味しい。お相手銀行破りでチャンプして全リカーを守ります。こちらは踏み歩くものをキャストし、さらにもう日差がしちゃいます。将来打たれたらまたシャンダラーへ進行しましょう。お相手年男から1勝は2点ゲイン。どうやら殴る気はない様子。さらに2枚目でも2点ゲイン。こちらはお相手の毒尾持ってる読みだとパッと見でギリギリ点数が足りてないですね。シャンダラーで3枚ハンドへ。ここは踏み歩くものでアタックします。お相手さすがにここは通します。全リカーが裏返して覚醒したスカイクレイブが戦場へ。そしてニッサはプラスアズサをキャストして、さらに娯楽。ここ拒否でよかった。さらにグロつくもの。お相手ここでラスト1枚は切り崩し、そしてターン終了です。お相手ここで回答なく投了。対戦ありがとうございました。ということで緑ターンランプでした。アーシはマイ環境緑ターンアグロを作ってどこまでやれるか結構回すんですが、やっぱり除去環境とシェオルがどうしようもないなって結論で毎回終了します。ではアンフェアに試合を終わらすランプデッキならどうかというのが今回の発想です。ご覧いただいたように一切相手盤面に干渉せずに淡々と生物を並べながらランプし、最後は日差で奥義するデッキです。この構築自体は全セットから組めたんですが、一つ大きな弱点がありました。それは順調に土地が伸ばせても日差が引けないと一生マナフラして終わることです。盤面に触れないこのデッキでマナフラまで考える必要あるのかって話もあるんですが、現在は黒系のデッキが遅くなって除去も多いので意外とそういう場面が多いんですよね。ということでマナフラ受けカードたちです。アルゴスは墓地を肥やせて日差バーランの種になるクマを出せます。収穫祭は切削で落ちた時に10マナで墓地から唱えられてゴリンやシャンダラーを探せます。シャンダラーは3枚回収できてマナフラ受け性能はめちゃ高い。しかもパーマネントなので収穫祭で出せたり自分自身を回収できます。ゴリンは単純に1枚で試合を終わらせられるフィニッシャーです。切削シナジーもあるしボラックの増殖とも相性良くていい感じ。これらの仲間たちのおかげでライフが尽きるまではマナフラせずに攻め続けられるのがこのデッキのポイントかなと思います。ちなみにマナクリの信用度は極端に低いと思っているのでだいぶ数を絞ってます。2マナキープできるうろつくものの方が好き。こんなところですかね。さてこのデッキの強さですが、強くはないですが緑タンにしては強いかなと思います。ラダーもまあまあ勝ち越せます。赤タンにはやや弱くなってますが、実は緑タンストーン P も赤タンに強くないからセーフ。緑アグロは白にも黒にも驚異的な低勝率ですが、こちらは白に有利だし黒も無理ってほどじゃないのが違いですかね。ということで以上です。いつもコメント、いいね、高評価、広告等ありがとうございます。またチャンネル登録やフォローもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。